スーパー GT 第5戦500クラスの決勝はスタート直後から波乱の展開。走行中ボンネットが飛ぶアクシデントもあり、セーフティーカーが発動します。再スタート後抜け出したのは予選5番手スタートのデンソー。2位に10秒以上の差をつける走りを見せ、今シーズン初優勝を飾りました。